さあ、始まりました。2016年、第153回天皇賞春、淀の外回り3200メートル、誰が長距離の栄光を手にするのか、ニュースタイル競馬 TV、ただいま発送です。ということで、ちょっと時間がないので、今朝の8時です。時間がないので、ちょっと早めに行きます。こんな感じですね。決闘、パドック、レース展開、追い切りという形になってます。スローミドルペース、先行、逃げたい馬はいないけども、おそらく1番が押し出される形で逃げるんじゃないかなという形ですね。で、途中でトゥインクルが、まくってくるということで、3コーナーから一気にペースが上がってくる。スローミドルペースっていうとこですし。内枠であったり先行、好位の差し馬ですね。ペース。で、決闘は A 評価が2番、5番。2番、トゥインクル、ステイゴールド3区。5番、フェイムゲーム。これが、ハーツクライ3区に母父もとてもいいと。で、B プラスが1、7、8、13、14、15、18。パドック、A 評価は1番、北サンブラックと17番、ゴールドアクター。B プラスは8番、シュバルグラ、15番、サウンズオブアース。追い切り、A 評価は1番、北サンブラック14番、サウンズオブアース、15番、14番、1番、北サンブラック14番、サトノブレス15番、サウンズオブアース17番、ゴールドアクター。ってことです。で、B プラスが2番、6番、11番、18番。ということで、今4強と言われてますね、これは。北サンブラック、シュバルグラン、サウンズオブアース、ゴールドアクター。この1番人気から4番人気の序列をつけなあかんと。北サンブラックとシュバルグラン。この北サンブラックとシュバルグランはもう長距離の馬体ですわ。特に北サンブラックは長距離の馬体と。この距離は適していると。で、サウンズオブアースは血統がちょっとネックやなっていうのがあるんですけども、どうかなと。で、ゴールドアクター。走れるけども、この17番大外枠。藤岡騎手が果たして克服できるのかっていうことで、結論からすれば、この4頭からすれば、こういう形になりますね。北さん。3着以内には確実に来ると。枠も絶好に恵まれると。で、シュバルグラン、サウンズオブアースで、大外に入ってしまったゴールドアクターが1枚割引っていうことですね。これが3着以内には来ると思いますね。ただ逆転候補とすればもう8番、15番。シュバルグラン、サウンズオブアースと。で、ゴールドアクターが、追い切り、とてもいいんですね。17番。であったり、パドックもいいんですけども、この大外枠。これうまくすんなり先行できるのか、外を最初に回されてしまうと、ちょっときついかなっていうところで、対抗まで、対抗以下には下げられへんかなという形ですね。この3頭ですね。意外に人気がないということで、美味しいんじゃないか。で、あとは、紐穴っていうことですかね。とりあえず、あとは、もう決闘的に言えるのが、2番。で、アドマイヤゼウス6番。で、サトノノブレスは、距離が微妙やけども、追い切りが抜群と。紐はもうぎょうさん変えます。3番、5番、7番、11番、16番。はい。ぎょうさん買います。3着の紐には。この11番も、
まあちょっと上げてもいいんですけども、まあ2着って感じはしないんで、3着って感じがするんで、紐にこうときますね。というとこです。ちょっと時間がないので、これくらいにしときます。以上、ニュースある競馬 TV でした。さあ、始まりました。2016年、第153回天皇賞春、淀の外回り3200メートル、誰が長距離の栄光を手にするのか、ニュースタイル競馬 TV、ただいま発送です。ということで、ちょっと時間がないので、今朝の8時です。時間がないので、ちょっと早めに行きます。まあ、こんな感じですね。決闘、パドック、レース展開、追い切りという形になってます。まあ、スローミドルペース、先行、逃げたい馬はいないけども、まあ、3番人気から4番人気の序列をつけなあかんと。まあ、北サンブラックとシバルグラン。この北サンブラックとシバルグランはもう長距離の馬体ですわ。特に北サンブラックは長距離の馬体と。この距離は適してると。で、サウンズオブアースは、血統がちょっとネックやなっていうのがあるんですけども、どうかなと。で、ゴールドアクター。走れるけども、この17番大外枠。藤岡騎手が果たして克服できるのかっていうことで、結論からすれば、この4頭からすれば、こういう形になりますね。北さん。3着以内には確実に来ると。枠も絶好に恵まれると。で、シュバルグラン、サウンズオブアースで大外に入ってしまったゴールドアクターが1枚割引っていうことですね。これが3着以内には来ると思いますね。ただ逆転候補とすればもう8番、15番、シュバルグラン、サウンズオブアースと。で、ゴールドアクターが、追い切り、とてもいいんですね。17番であったりパドックもいいんですけども、この大外枠。これうまくすんなり先行できるのか、外を最初に回されてしまうと、ちょっときついかなっていうところで、対抗まで、対抗以下には下げられへんかなという形ですね。おそらく1番が押し出される形で逃げるんじゃないかなという形ですね。で、途中でトゥインクルが、まくってくるということで、3コーナーから一気にペースが上がってくる。スローミドルペースっていうとこです。内枠であったり先行、好位の差し馬ですね。ペース。で、決闘は A 評価が2番、5番。2番、トゥインクル、ステイゴールド3区。5番、フェイムゲーム。これが、ハーツクライ3区に母父もとてもいいと。で、B プラスが1、7、8、13、14、15、18。パドック、A 評価は1番。北サンブラックと17番。ゴールドアクター。B プラスは8番。シュバルグラ。15番。サウンズオブアース。追い切り。A 評価は1番。北サンブラック14番。サウンズオブアース。15番。14番、1番、北サンブラック14番、サトノブレス15番、サウンズオブアース17番、ゴールドアクター。ってことです。で、B プラスが2番、6番、11番、18番。ということで、今4強と言われてますね、これは。北サンブラック、シュバルグラン、サウンズオブアース、ゴールドアクター。この1番